日常執筆するときは、それは周りを遮断したい。一人でずっと家に引きこもって書いてるのも辛いね。時間をかけても進まないときもよくあります。上品なのに今っぽいコラーゲン機能使い始めているのです。整理好き、整えるくせに部屋も書くことも外部から栄養分を取る。同じくキャラクターは真実な経歴で多面的に生きる人間になる。紙の一本一本まで栄養浸透のように人物のストーリーにも感じ尽くすこと。快適、使えば使うほど髪がきれいになるヘアドライヤー。